笑っちゃうんだけど。ガチねやんけ。これ笑っちゃうよ。なんで男6？急にでかくなったんだけど。なんか録音に前向きな。しっかりこいつは空気読んでくるね。録音するって言った瞬間音量上げてきたよね。本気出してきたよ。ピッチ上げてきたよ、こいつ。爆走してる、爆走。レッツゴーやめろ。レッツゴーしてるから。